ということで今日は、赤荻さんのオークヒルズカントリークラブに来ているんですけども、後半はラウンドしないでゆいちゃんのレッスンをしてもらおうと思います。はい、カードバンカー、カードバンカー座ってあげるやり方をやると思います。今このボールのところにバッテンで線が書いてあるんですけど、うん、あ、目標側のピンだ。はい、ピンの方に、お、あ、こっちね。はい、で目標ラインに対してスタンスはオープンスタンスこの線、うんうんうん、こでこっちの線はフェースの向き、はい、が書いてある。でボールの位置少し真ん中よりちょっと左で、ちょっと気をつけてほしいのが結構多いんだけど、これまっすぐフェース開いてください。落ちちゃう人多いから、こうね、こうしないで、なるほど、ぐるっと回すこれだと単純にフェースの向きが開いちゃって、体の真ん中に手がある状態で右にちゃんと回すと、とバンカーで、まあ、スタンス取るじゃん、こうめっちゃハンドファーストに構える人がいるんだけど、うんうんうん、これハンドファーストに構えすぎるとカツッと入るし、ここから手前で打とうと思って猫手になっちゃう、うん、からできるだけ体の真ん中で、なんだろう、イメージちょっとレイトハンド気味に構える感じ、うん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 、これがちょっと真ん中、はい、でじゃあオープンスタンスに立って、フェース表よりも少し、右に向けて、ちょっと短かったけど、でイメージ的にこうなると上から入ってくるので、この軸がぶれないように、なるほど、最後こうベースの面が自分に向くように、おがこれがちょっと、うんうん、抜けちゃう感じとフェースが自分の方に向かないから、しっかり最後向くようにね。正面からもちょっと取っていいですか？ボールありますか？あ、どうぞ。もう一回あのバツから説明してもらっていいですか？目標がまっすぐで、うん、サイド、あ、オープン、オープンに構えてフェースの向き目標よりも少し右に向けて、アウトサイドインカットで、おお、そしたらこうボールが、ボールが上に上がって近い距離バンカーからピンまで近い距離でもって、でこの開く度合いが今打ったのスクエアに対して45度ぐらいこうやって開いてたんだけど、もう少しこうスクエアに戻して、うん、今と同じ打ち方をすると距離がさっきよりもこう出るんだから、まあ、30ヤードぐらいまではこれで結構打つことが多い。特にこの上これぐらいの高さがあるとこの打ち方できるとあのロブショットがすごい打ちやすくなる、アプローチでだ結構怖がらずにしっかり最後までこれぐらいまで振り切ってほしい。これ怖がっちゃうとこう なるとシャンクチしちゃうから、あ、カットにしっかり振り抜く、なるほど、はい、やってみてください、はい、これがまあ基本のね、ただね、まあ、ピン近い時にとかこう顎が高い時に、うんうん、ぜひ、はい、やってみてください。はい、ありがとうございます。皆さんご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価、コメントお願いします。